ひじきご飯と白ご飯ってありますけど、どちら？ひじきがご飯。ひじき。はい。先上がったらあそこが休憩室にね。うん。あったまった。あったまるな。温泉はいいわ。俺大好き。もうあれよ。畑行ってて雨降なんか降ったらすぐ行っちゃう。